はい、皆さんこんにちは。セドレスチャンネルの一宮です。本日1月25日木曜日1時38分からお送りしております。今回はですね、僕の企画というよりかは西さんが企画を考えてくれたみたいなので、西さんお願いします。はい、まずはこちらを。はい、1万円いただきました。はい、2024年に入ったということで、はい、長期企画をしようかなと。ズバリ一宮に1万円渡したら一体いくらになるのか。なるほど。どうですか、この1万円で僕はじゃあこの2024年の間、年末までにこれを何十万円にしてるかっていうことですわな。はい、わかりました。スタート1万。はい、そうなってくるともう回転重視でいかんと企画倒れになるから、1スタメインとかでいきましょうかね、うん、よし、わかりました。ちょっと軍資金が増えるまでは1スタとかメインでやっていこうかなと思います。まあ僕の実力見せてやりますよ。多分今回の動画、この1万円がいくらになったかわからないと第2弾ができないと思うので、1スタ重視でやっていくので、ぜひ最後までご覧ください。結果もこの動画でお見せします。それでは回っていきたいと思います。レディーゴー。はい、利益商品見つけたら紹介していきます。こちらになります。ディーゼルのデニムのシャツになります。今回なんですけど、めちゃめちゃ利益が取れるというか、1スタの棚付けの総代として仕入れていこうかなと思います。他にもしポイントはこういった袖周りのワッペンというところと、サイズの部分です。サイズも L サイズというところで反応しました。仕入れ値が1760円です。5000、6000利益が取れるってわけではないんですが、類似のデータで1スタで4900円のデータだったり4700円のデータ、高くて褒めてるものとなってくると1万超えのものとかもあるので負けはないなと思います。仮に5000円で売れるとすると、利益として約2,700円で、まあ、約3,000円ぐらい取っていけるのかと仕入れていこうかなと思います。まあ、全ても2,000円は取っていけるかなと思います。仕入れていきます。はい、利益商品見つけたので紹介していきます。こちらになります。H&M のセットアップスーツになります。反応したポイントは、このネイビーのカラーっていうところと、仕入れ値で反応しました。仕入れ値は990円ですね。サイズが M 相当サイズになります。で、全く同じデータはなかったんですけど、まあ、今回の近くの1スタで、類似が4800円で売れてるデータだったり、3000円で売れてるデータあるので、まあ、仕入れ対象かなというところで反応しました。仮に3000円で売れるとすると、利益として、まあ、約2000円取っていけるので、こちらを仕入れていけるかなと思います。はい、利益商品見つけたので紹介していきます。こちらになります。ナノユニバースのセットアップになります。反応したポイントは、ちょっとこの伸縮性のある生地というところで反応しました。ちょっと今回、仕入れ値がお高めです。1,760円。ちょっと高くなってますね。こちら、同じデータで、5,250円で S サイズで売れてるデータがあり、L サイズので6,251円のデータ。そして、N ので3,600円のデータなので、まず負けはないかなと思います。仮に3,500円で売れるとすると、利益としてはまあ1,500円でできるので、こちら仕入れていこうと思います。はい、利益商品見つけたので紹介していきます。こちらになります。メンズビギーのテーラードジャケットになります。メンズビギーです。で、サイズが4サイズ。まあ、LXL 相当サイズになります。で、こちら、仕入れ値が550円です。全くこの時代はなかったんですけど、1スタでこのメンズビギーのジャケット単体のもので、まあ、チェックのもので4,700円のデータだったり、でもチェックのもので4,600円のデータあるので、負けはないんじゃないかなと思うので、こちらは仕入れていこうと思います。まあ、仮に、でも3,500円ぐらいで売れてくると、利益として2,600円ぐらいは取れるかなと思うので、こちら仕入れていきます。はい、商品紹介していきます。こちらになります。竹尾菊池のテーラードジャケットになるんですけど、反応したポイントはこちらですね。竹尾菊池のこのワインレッドのタグが一番売れやすい人気のタグになるので、ここ反応しました。で、裏地のこう背抜きにはなってるんですけど、この部分がもうペイズリー柄みたいなのが入ってるのも、ここでアピールポイントになるかなと思います。で、サイズはそんな大きくないです。 M サイズなんですけど、仕入れが550円なんで、うまくアピールしていけば負けはないんじゃないかなと思うので、こちら仕入れていこうと思います。1500円で計算するとループします。1200円ぐらい狙えたらいいかなと思うので、こちら仕入れていこうと思います。はい、利益商品付けたので紹介していきます。こちらになります。グリーンレベルリラクシングのセットアップスーツになります。反応したポイントはこの明るめのネイビーっていうところと、生地にレダーが使われているところで反応しました。で、仕入れ値3630円です。
ヤフオクなんですけど、落札された1ストーン商品はなかったんですけど、同じものが1万1000円で、まあ、1件で普通に購入されていたと、まあ、類似のものも、まあ、7200円で普通に1件で購入されている定額出品のものだったんですけど、まあ、負けはないんじゃないかなと思います。6000円ぐらいにはなるんじゃないかなと思うので、6000円で売れるとすると利益として2000円ぐらい取っていけるので、こちら仕入れていこうと思います。はい、仕入れ終わって帰ってきました。合計6点購入してきました。まあ、予算が1万円ということだったので、1万円以内で買える6点で9240円分購入してきました。まああと760円使えたんですけど、変になんか売れないものを買って赤字になるぐらいだったら今のままでいいかなと思って、今回はこの点数で終了しました。で、本日が1月の25日なんですけど、1月の28日日曜日のオークションにかけたいと思います。なぜ日曜かっていうと、ヤフオク1スターは一番やっぱ日曜日が反応がいいので、日曜日のオークションに合わせてかけていきたいなと思います。1月28日出品の2月4日終了予定でいきたいと思うので、次の画面でその結果をお伝えしたいと思います。それでは、2月4日にお会いしましょう。バイバーイ。はい、画面の向こうの皆さん、お久しぶりです。あれから1週間が経過しまして、現在時刻2月5日月曜日の深夜1時7分からお送りしております。1スタが終了してすぐに撮影している僕を褒めてください。いや、それでは動画で紹介した順番に一つ一つ結果発表していきたいと思います。まずはじめにこちら、ディーゼルのデニムシャツになります。予想売価は5000円を想定しておりました。そして利益は2740円取れるというような想定でしたが、結果がこうなりました。売価が1611円で、利益がマイナス291円という結果になりました。はい。初っ端から大滑りしてしまいました。申し訳ございません。しっかりとこんなマイナスでもちゃんとお届けしていきます。こちらに関しては腕にワッペンもついていて、サイズも L サイズだったんでいけるんじゃないかと思ってたんですが、ちょっと僕の想定が甘かったです。こちらに関しては勉強不足なので、もっと勉強しないといけないなと感じました。それでは、気を取り直して、2点目の紹介をしていきたいと思います。2点目が、こちらになります。H&M のセットアップスーツになります。想定売価を3年で想定して、利益として1710円取れるような計算でしたが、結果が、こうなりました。売上として3500円という結果になって、利益が1945円という結果になりました。今回こちらの H&M もヤフオク売りを想定してたんですけども、同時にメルカリにも出品していて、メルカリで購入していただいたので、メルカリでこちらを売っていきました。ヤフオクの方では特に入札が入ってなかったので、取り消し手数料もかからず、このような結果になりました。予想より少しだけ上振れしてくれたので、先ほどのディーゼルをほんのちょっとだけカバーしてくれました。それでは続いて3点目の紹介をしていきたいと思います。3点目がこちらになります。ナノユニバースのセットアップになります。想定売価として3500円を想定し、利益として1390円取れると予想していましたが、結果がこうなりました。売上が3200円、利益として1159円というような結果になりました。ほんの少し予想よりかは下振れしてしまったんですけども、まあ許容範囲内の下振れですんでよかったかなと思っております。サイズ違いのデータも複数あったので、まあ負けることはないだろうと予想して購入したので、大体予想通りいってよかったと思います。それでは続いて4点目の紹介をしていきたいと思います。4点目がこちらになります。メンズビギのテーラードジャケットになります。想定売価を3500円で利益として2600円取れると予想していましたが、結果がこうなりました。売価が841円で利益が217円という結果になりました。こちらも下振れしてしまって非常にお見せしたくないような利益という結果になりました。申し訳ございません。こちらに関してはすごく明るめのネイビーで、チェックのデザインとかも良かったので伸びるんじゃないかなと予想してたんですが、あまりウォッチもつかずそこまで伸びないというような結果になりました。ただまあ仕入れ値が550円というかなり安かったので、大きなダメージを食らうことなく、まあほんの少しですけど利益が出たのでまだ助かりました。はい、続いて5点目の紹介をしていきたいと思います。5点目がこちら、竹尾菊池のテーラードジャケットになります。想定売価を2500円、利益として1700円取れると想定していましたが、結果がこうなりました。売上が3100円、利益として2278円という結果になりました。こちらに関しては予想よりもほんの少し上振れしてくれて2000オーバーの利益が取れたので良かったかなと思っております。
解説した通り、裏地の部分に少しペイズリーの柄があって、竹尾菊池のタグもすごく人気の赤色のタグというところで反応したので、こちらはかなり良かったと思っております。はい、続いて最後、6点目の紹介になります。こちら、グリーンレーベルリラクシングのセットアップスーツになります。想定売価として6点を予想しており、利益として1770円取れると考えていましたが、結果がこうなりました。売価が7500円。利益として3210円という結果になりました。こちらの商品ですが、予想よりも上振れしてくれてとても良かったと思っております。こちらの商品は、スーツの中でも人気な明るめのネイビーで、そして生地ブランドではレダーが使われているという高値予想もあったので、ウォッチ数もかなりついて、こういうような結果になって良かったと思っております。はい、それではここまで一個ずつ紹介させていただきましたが、最後にトータルの結果をお伝えしたいと思います。総売上が 19,752 円、総仕入金額が 9,240 円、総手数料が 1,779 円、総料が215円、利益として8,518 円という結果になりました。はい、まあ、あまりパチパチしていいのかというような結果にはなりましたが、まあ、1点だけ赤字を出してしまって、もう1点は予想よりも下振れしてしまって、全然利益が取れなかったというような結果になったんですけども、他の商品が、まあ、想定通り売れたものと、1個だけ、ちょっとだけ上振れしてくれた商品があったので、このような結果になりました。これ第1弾、大ボケしなくてよかったなと一安心しております。はい。まあ、今回、8,518 円の利益が出たので、次回の軍資金としましては、18,518 円。仕入れ金額を使えるので、今回よりも少し攻めた仕入れができるんじゃないかなと思ってます。ですので、次回はもっと1万5000円とか2万っていう利益を1回で出して、まだ3回目、4回目につなげていきたいなと思っております。まあ、今回お見せしたように、こんな感じで赤字が出た商品とかもバンバン紹介していくので、ぜひ僕のリアルな結果を2024年の間見続けてください。最後までちゃんと追ってくださいね。では今回はこの辺で第1弾を終わりたいと思います。今回の動画が良かったと思ったら高評価、チャンネル登録、コメント、ベルマークの通知よろしくお願いします。そして僕と前高は X の方でも発信しておりますので、 X のフォローもよろしくお願いします。そしてセナリスの公式 LINE では皆さんの質問であったりお悩みなど何でも受け付けてますので、どしどしメッセージを送ってみてください。本日は最後までご視聴いただきありがとうございました。なんと今回最後までご視聴いただいた皆さんだけにセドリスから特別なプレゼントがあります。プレゼントの内容は、一宮とマイタカがこのためだけにセレクトしたスーツブランド解説動画10本、ワンピース解説動画5本、レザーアイテム解説動画5本、バッグ解説動画5本、この無料プレゼントのためだけにセレクトしたブランド25種類分の高値要素や仕入れリサーチ基準などを解説しております。さらにプレゼントはこれだけではありません。なんと我々が過去に販売してきた1789,940円分の実売データも大公開いたします。実売データ公開の動画で紹介してない商品も、仕入れ動画で紹介してない商品も含めた実売データです。この実売データを見るだけでも売れる商品の知識がつき、この商品はこれぐらいの金額で売れるのかというのも分かるので、手取り初心者の方でも確実にレベルアップができます。さらにさらにプレゼントはまだ終わりません。なんと1時間に及ぶアパレル手取り完全攻略動画もプレゼントいたします。この動画では実際に手取り初心者だった僕が3ヶ月で30万円稼げるようになった方法を解説しております。なのでこの動画を見るだけでアパレル手取りの全てが分かると言っても過言ではありません。1時間と聞いて長いな、見るのめんどくさいなと思った方は見なくて結構です。本気でアパレル手取りを頑張っていきたいと思っている方に向けて作った動画ですので、この動画で知識をつけて手取りを頑張っていきましょう。最後に応募方法ですが、この動画の概要欄にある手取りスの公式 LINE を追加し、たった30秒で終わるアンケートに答えていただくだけです。たったこれだけでプレゼントいたします。すでに友達追加済みの方はメッセージでプレゼントと送ってください。この計6つのプレゼントが欲しい方は概要欄からぜひご登録ください。